目標はそっちね。準備できたよ学園長。あ、キアナ来たのね。学園長、私に何か用？ええ、フカが以前住んでいた部屋を見に行きたいらしくて、あなたにも一緒に行ってほしいと思って。委員長が前に住んでいた部屋？フカは数百年前から天明に所属していたから、ここで暮らしていたことがあるのよ。なるほど、考えてみればそうだね。彼女は一人でも大丈夫と言っていたけれど、誰かと一緒に行った方がいいと思うの。それに、あなたも知っているように、ここは彼女にとって楽しい思い出がたくさんあった場所ってわけじゃないのかもしれない。いいよ、大丈夫。私もちょうど委員長と話がしたかったところなの。それじゃあお願いね。フカは遠くまで行っていないはずだから、すぐに追いつけると思うわ。うん、わかった。私の番ね。行きましょう。敵の気配が近づいてきたわ。目標はそっちね。行きましょう。準備できたよ委員長。え、キアナ、どうしてここに？委員長が前に住んでた場所を見に行くって聞いて、私も行こうかなって。委員長が以前住んでた場所がどんな感じなのか、結構気になっていたのよね。そうなんだ。ちょっと待って、確か以前住んでいた場所はあの橋を渡ってすぐのはず。え？委員長の記憶もぼんやりすることがあるの？ええ、今はそういうこともある。都政の羽がまだ機能していた頃はどんなに些細なことでも覚えていたのに。それよりも前は手術の後遺症で見たものすべてを覚えることができた。でも今のこの感覚は嫌いじゃない。え？何かを忘れちゃう感覚が？え、今の私はあなたたちのように何かをたまに忘れたり、何かを突然思い出すことができる。この感覚は私にとっては初めてで、慣れるのは大変だけど、でもすごく楽しい。忘れてしまうからこそ自分にとって何が一番価値があるのかを知ることができる。私は以前どこで寝ていたか、一日三食何を食べたか、どんな姿形の敵をどれだけ倒したかを忘れていた。でも私はセイフレイヤであなたたちと過ごした時間、何千年も前に神州で私の誕生日を祝ってくれた人がいること、5万年前に父が私に話したことでさえ覚えている。
これが人々の言う忘れることのできないものだと思うんだ。委員長、ごめんなさい。深刻な話になってしまったね。あ、大丈夫だよ。私は委員長のそういう話、好きだよ。今の委員長が自分の好きな生活を送れていることが嬉しいの。ありがとう、キアナ。そうは言っても、ここで暮らしていた時の記憶が全くないわけじゃない。歩きながら話そう。わかった。私の番ね。私の番だね。これも時空の乱れの影響だと思う。先に片付けよう。館長、館長、暖かいよ。館長のシール見た？見てない。やっと決戦の敵が来た。でも崩壊獣が相手だと汗一つかかないようになっているなんて。私も成長したからね。館長、館長、さっきのシール見た？行きましょう。ハイドアンドシーク。敵の気配が近づいてきたわ。目標はそっちね。準備できたよ。そういえば委員長は前に住んでた場所を思い出せた？実はここの環境もだいぶ変わっていて、以前は人目につかないように近くの小道を使っていたんだ。でもその道はもう封鎖されたみたい。だったら大通りに沿って進もう。大体の方向が分かってたらきっと見つかるよ。あのいつも道に迷っていたキアナの発言とは思えない。言ったでしょ、成長したって。そういうところも成長したの。多分だけど。はいはい、もうからかうのはやめるよ。大体の方角は確かあの壁の向こうかな。
広い道に沿って回り込む必要があるみたい。私に任せなさい。私の番ね。目標はそっちね。ハイド&シーク。準備できたよ。着いた。ふーん、ここが委員長が前に住んでた場所？ええ、でも以前と比べて外観がだいぶ変わってる。以前の私はドアの前に一枚の羽を吊るしてた。自分は渡り鳥と同じで帰る場所があるということを忘れないように。あれから100年は過ぎたから、あの羽はとっくになくなっているはず。あれ、私たち確かあの時空装置を持ってるよね。あれを使って探してみよう。え、そこまでしなくていいよ、キアナ。ここに来られただけで私は満足だから。試してみないとわからないでしょ。もしかしたら本当に見つかるかも。私の番ね。天命に来た当初は周りの全てになれることができなかった。ご飯を食べるときは武器のようなナイフとフォークを使い、寝るときは頭が埋まりそうな綿の枕だった。当時のオットーはすでに大主教になっていたけど、貴族の中には反乱で権力を得た彼に反感を持つ人もいた。私も彼と似た状況だった。傷が癒えて自由に行動できるようになった時、ここでは誰も私と関わろうとしないことに気づいた。もしかしたら当時の私がうまく彼らの言葉を話せなかっただけかもしれない。でもそれ以外にも、私が彼らの敵であり天命の統制を失敗させた直接の原因だったからかもしれない。だから毎回ここに帰ってきた時、ドアの羽を見るとなぜか安心感を得ることができた。委員長は天命に来てすぐに重傷を負ったの？うん、そうだよ。オットーが何かをしたから？あ、それは違うんだ。
随分前のことだけど、ある人と全力で戦ったんだ。彼女の退去研究は私より優れていて、私は重傷を負った。目を覚ますと私はもう天命にいた。あの時オットーは私を助け、天命に連れて行き、治療を受けさせてくれた。その時に彼は私の使命を手助けする取引を持ち出した。あの戦いの結果がどうなったのか、関係のない夫でさえ私に何も教えようとしなかった。委員長。大丈夫キアナ、もう過ぎたことだから。今の私はもうそんな過去に縛られたりはしない。今の私は信頼できる仲間と自分がやるべきことを見つけた。うん、前に言った通り、私はずっと委員長のそばにいるから。ありがとうキアナ、ここに一緒に来てくれたことも感謝する。当然じゃない。委員長の昔の話もたくさん聞けたしね。じゃあそろそろ帰ろう。じゃないと学園長が心配する。うん、帰り道でももっと昔の話を聞かせてよね、委員長。本当に仕方ない人。やっぱりお祖師様も自分の人生を持てるようになったんだね。あ、まずい。今度会った時、私への第一印象が悪くなったりしないかな。私の番ね。任務時間に余裕があるの？行きましょう。